もんやでね。泳がそうか。これ風系？風やった。風の泳がせ釣りですわ。あれね、あれたまごっちの竿。あれ、ハゼばっかなんかな、もう。これはさすがに。マジかよ。ハゼのダブルやで。今日はハゼ祭りやで。ハゼばっかやん。今日はハゼ釣りに変更。かんでこれハゼダブ。
キスやっとおるんやんキスこれ一匹って見たねえしどうしよう。マジか飲み込んどるやん。さっきの当たりやでな